はいどうも、妖怪三国志国とりょうず今回もやっていきます。今回はね、一応次のイベントが、待望の新イベントね、メンテナンス書いてありますが、逆境の延長よかったね。ちょっと国取りについてお話をしようかと思ってましたが、まあちょっとね、逆境も延期になったんで、逆境をやるなんてクマルっていう動画をちょっとぶっちゃけもう作ってたんですけど、まあ一応延期になったんでちょっとやめました公開するのなんであれなんですけど、で国取りのセッションがね27日になると。明日は国取りはないということみたいですね。で何でしたっけ、メンテナンスがね、そう14時17時でカスタムバトルというね、もう新しい、全く新しいイベントが始まるということで、まあ一応ね、詳しい内容は、一応サムネの内容ぐらいしか分かってなくて公式生放送でもね、あった内容をちょっとね、ちょろっと復習という感じで、おこんな討伐応援プレゼント来たんだ。よっぽど倒せないのかな。いや、もう倒せるからいいのにね。助かるね。これで、一応ね、大当たりを狙って一回破産になったんですが、100宝珠ほどね、復活しました。まあ、ただ宝珠はね、復活の呪文がいっぱいまだあって、このね、クイズとかね、ああ、そう、あとリツイートだ、そう、言おうと思ったら、リツイートが、あとなんだっけ、あと、今3300ちょい言ってたから、あと190ツイートぐらいなんで、それでね、今だと1400宝珠、なんで1500宝珠もらうためにはね、あと190リツイートみんなで、はい、ツイッターアカウント100個作って頑張りましょう。あと万里の試練ね、これクリアでもらえたり、まあ、私ねこれまだね温存してるんですよ、ミッションで。この蝶で勝利とかね、この辺ももう久々にやりましたこういうの温存してね、なんとかね、はい、宝珠復活させてなんかやってますよ。はい。なんで、あと公式放送ね、見てない人とか、あとなんだっけ、アンケートね、もうすぐアンケート締め切られちゃうんで、アンケートね、これ、忘れずに、アンケートね、あ、こっちじゃない、あ、公式放送見たり、アンケートね、超過者チケット1枚もらえるので、はい。アンケートも答えてください。13時59分までね、リツイートを含めて、最後ね、今だと1400宝珠なんで、1500ね、もらえるように頑張りましょう。おそらくね、前回の 4.5 周年だと、このリリースの後に配布が来てるはずなので、はい、多分明日の、17時過ぎに配布来るんじゃないかなと、個人的には予想してますが、はい、前回はそれでした。4.5 周年の時はね、はい、それなんで、みんなで最後リツイートして1500もらえるように頑張りましょうかね。はい、ということで今回はカスタムイベントについてちょろっとね、話をしようと思います。といってもなんかパワポがあるわけでもなくて、一応ね、その公式生放送で話されてた内容について、話そうと思います。一応ガシャもあるということで、あ、上杉謙信あんだな、上杉謙信はゲットしましたか皆さん。これはね、31日版でなんで、まあ、宝珠がね、あ、まだ食い物が足りねえのか。ギリギリね、今日が25日だから、25、26、27、28、29、30、31、まだ7日あるんでね、60連で確定なので、まあ、はい。まあ、明日からでもギリギリ60連間に合うかなっていう感じですかね。そしたら、行きましょうか。上杉謙信は、ちょっとね、早く国取りでスパスパぶっ潰せるのか、ちょっと楽しみに待っております。なんと一突しちゃったんでね。はい、これは、ほんとね、サーバーにはね、ちょっと運が良すぎるんですよね。去年の振り返ったら、で今年だって寿退をほら、出てるでしょ？で、去年カエラも出たでしょ？そんでもって言うと、あれも出たんだよね。武王も出たんだよね、去年ステップアップで。だからね、サーバー2の方が全然、出やすくてずるいなっていう。まあ、たまたまかな。たまたまにしてはね、もうね、サーバー1は確定以外出ん。ごめん、そんな愚痴はいいとして。
なんだっけ、そう、ロボニャンを見せて、まあ、このロボニャンじゃないんですけど、一応ね、今回はロボニャン、趙雲がボスとなる、ボスじゃねえな、イベント妖怪で、まあ、このロボニャンは灰色なんですけど、なんか白いロボニャンが出てきそうだなということで、まあ、ロボニャン趙雲ってことなんで、趙雲のイベント、趙飯の戦い、趙飯っていいんだっけ、あれ、なんて読むんだっけな、はい、あの辺の、土の子竜禅を、土の子じゃねえか、竜禅を逃げて、あの辺になるのか、ちょっと分かんないんですけど、これ、ロボニャンがね、新ロボニャンが出てきて、頭とね、右足、左足、両足の5箇所に、イベント専用のね、ロボニャンを自分好みにカスタマイズして、強敵に思うということで、まあ、ボスがね、一応出てくるらしいですね。で、その、例えば頭だったら、頭はね、例えばこの、頭は武田信玄つけて、頭はなんか取りつくは武田信玄で、右手はね、潜在能力は道決みたいな、なんかそんな感じで組み合わせてやるらしいんですけど、ただなんかね、強いなんかコスト落ちみたいのがあるらしくて、で強いやつばっかりやってもダメみたいなところがあるらしいので、はい、なんかその辺は組み合わせはプライスレス、いやプライスレスって言ってねえな、組み合わせは無限大にあるみたいなね話をされてたんで、みんなでね、自分の最強のロボニャン超を作りましょうみたいな、なんかそんなイベントらしくて、なんでロボニャンにするのかなっていうのは、その辺はねやっぱり三国志の関係で超運系のイベントやるんじゃないのかなと個人的には思ってるんですが、その辺ね、どうなるんで、ことやらという感じですかね。はい、なんで、あれ、長飯でいいんだっけな、読み方な。ちょっと忘れちゃったんですけど、はい、あの辺の戦いになるのかという感じで、ちょっとね、どうなることやらという感じで、待望のね、新イベントですね。スゴロク以来の新イベントなんで、あ、ちげえか、さすらい以来か。まあ、ここ最近であったのは、このさすらいと、すごろくが当初よりはね、違って出てきて、もう、スコアター討伐戦ランクアップとかはもう、共闘も含めてね、5年ぐらいやってるイベントなんですけど、すごろくとさすらいだけね、ここ2年のイベントなんですけど、さらにね、新しい、何でしたっけ、カスタムバトルがね、始まりますんで、まあ、大体ね、新イベントの時は結構リリースがね、大変なんですけど、まあ、妖怪三国志はね、あのリリースが延期されたらちゃんとお詫びをくれるので、まあ別にいくらでも延期していただいてね、じっくりなんか新しいイベントリリースね、頑張ってくれればなと思っておりますね。いつものね、3時間リリースになっております。で、繰り返しますが、国取りはね、金曜日からになるので、木曜日はね、お休みという形ですね。はい。そんで、あとはね、パワーアップ妖怪もね、今回の機会でパワーアップになるので、確か群馬神が、小生花公園と、小生曹操がね、パワーアップするはずなんで、これがね、楽しみにしたいと思いますね。で、あと妖怪の方、あれ妖怪誰だったっけ、忘れちゃったな、妖怪。今更妖怪思い出せないぞ。妖怪の方が、ちょっと待ってね。はい、ごめんなさい。妖怪の方は、おそらく、高天寺シエンマが転生が高天寺シエンマで、これすごいな。あれ、確か高天寺氏だったよね。で、小生が確か太公望と文中だったっけ、はい、確か太公望と文中ね、今回結構ね、お年玉コインでゲットできたんで、はい、5周年コインもね、ゲットできたんで、これ文中とおそらく太公望だったはずなんで、ごめんなさい、ちょっと多分合ってると思うんだけど、はい、こいつらもね、パワーアップ
何か釣れたか、ね、そうだね、群馬神カコウトンじゃないんだっていうような記憶あんな、ごめんなさい。これはもう5凸近いんで、はい、まあ多分ねパワーアップした妖怪は何らかしらゲットしやすくなると思うので、またね文中なんか私今回初ゲットでしたけど、結構ねもう貫突してる人もいるので、ますます強くなって防衛が厄介で、その防衛をねどうなんでしょうね、この上杉謙信でスパスパ切れるのかがちょっと、はい、楽しみにしたいなと思います。天智シエンマーもね、高天智シエンマーもね、はい、多分今後この辺の限界突破、この辺がパワーアップで変わってくると思うので、まあ、その辺に注目もしつつね、はい、楽しみに待ちたいと思います。はい、じゃあ今回こんな感じです。とにかくねリツイート最後まで、13時59分までね3500いくようにちょっと粘ってみたいと思います。はい、じゃあ今回こんな感じです。最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。それではね、冬にアンノブナがどうしようかな、あマイルこかすの忘れてた、冬にアンノブナがどうしようかな、あと28連でゲットできるんだよな、ちょっと困るな、まあ、明日決めるか。はい、すいません、またお会いしましょう、さようなら。滅せぬもののあるべきか、かっこいいな、やっぱ欲しかったな、超強いね。